やっぱいいっすね、秋キャンプは。
何本かうん、うまっ。さっきも言ったけど絶対明日のヘイクスやったそれはそうですね。どんなアイドルでも同じ状況で人間は同じだから決断これ取られたらやだ。まあ例えばすごいラーメン好きなアイドルとかあ絶対ヘイクサーじゃないですか。あそれは分かんない。焼肉をこよなく愛するあ女優とかいるじゃないですか。あんまりねいいものばっか食ってるとヘイクサいんですよ、絶対。女性キャンパー使いがちな曲ちょっと黙っててもらっていいですか。女性キャンパーが使いがちそうな曲って何ですか。女性キャンパー覚えて何するの。だんだん寒くなってきて使いがち。キャンプしてもブルッと藤井風的な。藤井風いただきます。やっぱいいっすね、秋キャンプは。マジで。我慢したからよし2回心折れた。いい風ですね。うまっ。うまい。おはようございます。朝です。風が強かったですね。
全然美味しいんで。朝飯はこれぐらいにしとけばいいのかもしれない。パン渋いな。激渋だな。どんぐらいですか？あ、ジャッジ。パラダイスです。パラダイス。関西風焼き出しで食べる。